万力で足がぐーっとタンクを挟んで、もう何だったらタンクが潰れてしまうんじゃないかっていうぐらい、下半身の締め付けに意識が弱いとバイクのバランス取るときに縦に足が空いてしまいます。それを右の膝に挟んだまま、はい、グッ。今回は一本橋についてまた解説していきたいと思います。YouTube のコメント欄に質問がありまして、この一本橋やってる間どこに一番意識をしてますかという質問です。一本橋やるときはアクセル一定にして、ハンクラッチにしてリアブレーキを引きずりながら、あとハンドルでバランスをとって目線先見てと、いろいろやることがあるんですけど、一番意識してるのはどこかというと、私の場合は下半身ですね。ニーグリップ一番意識してます。タンクを膝でしっかりと締める、グッと挟んだまま一本橋渡り切るっていうのを一番意識してます。じゃあなぜニーグリップが必要なのか、あと教習生の方、なぜニーグリップがうまくできないのか、でそしてニーグリップできるようになるにはどういったところを気をつければいいのかっていう、こういう3点をちょっと説明していきたいと思います。なぜニーグリップが必要なのかということですが、まあ、おそらく教習生の方は皆さん教習で習っててご存知かと思うんですけど、バイク乗るときはこのタンクを膝で挟む、このニーグリップで車体と体を一体にする必要があります。このニーグリップが弱くなってしまうと、まあ、膝を開くということですね、開いてしまうとバイクに設置している重みがかかっているのがやっぱりお尻中心になります。膝が締まると足の裏にもある程度体重かかるし、足で挟む力でバイクをこう扱うことが、コントロールすることができるんですが、膝が緩むってことはお尻だけ、お尻の重みで扱うことになります。ですので下半身しっかり締めてバイクと体が一体になるように、ニーグリップっていうのがすごく大事になります。あと下半身グッと挟んでバイクと体が一体になると、そのバイクの傾く方向を素早く感じ取ることができるようになります。膝を開いてるとやはり右にバイクが傾くとか左にバイクが傾くとか、これに反応するのが一瞬遅れます。下半身締めてるとその傾きに気づくのが早くなる分、ハンドルでの補正が効きやすくなります。で、教習生の方もその教習中にニーグリップしっかりするようにっていうのを指導を受けると思うんですが、これがなかなかできないんですね。難しいんです。勝手に足が開いてしまうんですね。例えばバイクが右に押しそうになったら左の膝が勝手に開いてしまいます。こうね。で、逆に左にバイクが落ちそうになったら右側の膝が勝手に開いてしまう。で、この足を開く動作が出てしまうのは、これはもう反射ですね。反射的に体が勝手に開いてしまいます。これできるだけ外に物が張り出している方が、まあ、矢印のようにね、外に手とか足が出てる方がバランスが取れるっていうのを頭が覚えてしまってるんですね。ですんでバイクが右に落ちそうと、右にちょっと傾き出した時に左足を広げる、
もっとひどい人は足を上げることで、この足の重みで右に押しそうなバイクを左に戻そうとしてる。ただバイク自体が200キロ以上重さがありますので、この足を広げたぐらいでは安定したバランスっていうのは得られないんですね。でこれが厄介なのが、もう無意識っていうところですね。勝手に足が開いてしまうんですね。ニーグリップ強くするために、まずシートはちょっと前寄りに座りましょう。一本橋やるときは少し前寄り。このタンクを下半身で挟み込まないといけないので、腰が後ろに行ってるとここに空間ができてしまって、タンクを挟むことが十分できなくなりますので、シート座る位置は少し前寄りで、つま先は内股を意識してください。で土踏まずがステップの上にしっかり乗るように、この足の裏にかかる体重もすごく大事です。で車体のこの部分ですね、プレートがあるんですが、こちらに足の内側、くるぶしというかかかとのあたりをしっかり押し当てて、つま先が内に向いて、足のかかと部分が車体にぐっと密着すると膝にも力が入りやすくなります。下半身全体、足も含め膝も含め太ももも含めて、下半身全体でバイクを挟み込んでください。つま先からかかと、膝、太もも、すべてで下半身で、すべての下半身でバイクを挟むっていうのがすごく大事になるんですが、意識がここからね抜けないようにするためにも、その意思をねしっかり持ってください。膝を締める、膝を締めるっていう、その意識が途切れてしまうと、勝手に膝って開いていってしまって、車体のふらつきが止まらなくなってしまいますので、下半身を最後まで締め続ける、この意思がすごく大事になってきます。で私の場合はですが、自分に暗示をかけてます。その膝を締めるために、その鋼鉄のニーグリップとか、または万力のニーグリップとか、まあ、そういうふうにこうニーグリップがもう自分はガチガチにできるっていう暗示を自分で自分にかけてます。万力で足がぐーっとタンクを挟んで、もう何だったらタンクが潰れてしまうんじゃないかっていうぐらい力を込める意識ですね。これすごく大事かと思います。最後は気持ちです。一本橋は最後は気持ち、やっぱりいろんなコツ技術あるんですが、気持ちが弱いと足開いちゃいます。まあ足開いても、まあ、10秒程度だったら渡れないことはないんですが、まあ、もしかしたら検定の日突風が吹くかもしれません。風が強いかも。雨がザーザー降ってるかもしれませんね。その時に膝が緩んでしまうと、風に煽れた瞬間にもうバランス崩して落ちてしまいます。そうならないようにするためには、やはりニーグリップですね。下半身の締め付けに意識が弱いと、バイクのバランス取るときに勝手に足が空いてしまいます。まあ、ニーグリップが弱い分、体が上半身大きく動かしてバランス取らないといけないので、体と車体がこうくの字になりやすいですね。くの字になりやすいで、最終的にバランス崩しやすくなるので、できるだけ車体と体がまっすぐ一体になった状態で渡るのが大事です。いきます。次はニーグリップ意識します。つま先から締めます。ニーグリップ意識すると車体のふらつきが抑えられますね。ハンドルだけでバランス取って渡り切ることができます。
あと、ニーグリップ強くするための練習方法の一つで、膝とタンクの間に何かこう紙とかね、カードを挟んで練習するっていうのも一つの練習手段かと思います。意識するのが苦手な方は、こういう薄っぺらい紙ですね、カードでもいいんですけど、それを右の膝に挟んだまま、はい、ぐっと挟んで、このまま最後まで渡り切る練習。はい、どうぞ。落としちゃいかんよ。はい、オッケー。落ちてない。落ちてない。落ちてない。はい。やっぱりこの足とタンクの間に何か物が挟まってるっていうと、やっぱ意識が下半身に行きますね。それを落とさないように渡り切るっていう意識、最後まで抜けずに済むので、そういった練習をするのも一つの手かと思います。で、今回の動画は一本橋やってる時にどこに一番意識してますかという質問に対する回答動画でした。まあ、一本橋苦手な方も何かの参考にしてみてください。今回は以上です。